はい、では続きいきたいと思います。前回と全然違うっす。マントつけてヨッシーがいます。何が起こったかというと、セーブし忘れてまして、それでまあ厳密に言うとセーブしたやつを消してしまったんですけど、はい、でこんなことに、こんなありさまになりました。戻す作業してきたんですけど、すごいもう高速で駆け抜けてきたので、他の動画見ながら奇数が全然ないです。26期ぐらいあったはずなんですよ、前回の動画のラスト。最悪です。ゆっくり行った方が奇数は稼げますよね、やっぱマリオはね。その急いでクリアしてきたら結果的に奇数が全然ないっていう。下上上で安心でいいかな。これ滑りそうな感じで怖いわー。上上か。いや届かん、ちょっと届かんかった。この上は何もないんかい。ありそうやけどな。何もないんかな、マジで。マジか。必死に届かそうとした僕は一体、うわ何もない、マジか。でもう何もない。こっから上行って、ここに乗って下に乗るのか。沈む怖え。こう、うわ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 、クソ嫌がらせやな。いやもうほんまこれブロック出したいな。ちょっともういずれ攻略サイトさんのお世話にはなろうとは思ってますけどね、これブロックないと無理なんじゃないか。ご利用してこれいけんのか。危ない危ない危ない、下が見えないですからね。うわーいけんわ。まあ別にクリアには関係なさそうなんで、こっちはこれはいけんな。ここは多分 P ブロック、 P スイッチがどこかにって感じなのか。ややこしい洞窟ですな。うお、でかでかモグ、ドリモグの仲間かな。でかモグです。うお、どっから出てきてんの。上から落ちてきた。ここ骨骨、待って待って待って、ヨッシー捨てて。でもやった、ちょっとでかモグ来よるよ。時間がないね、時間がないね。悠長にやってたら時間がないから。ちょっと待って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 、撮影じゃない。入れんのかい。じゃあヨッシー回収するか。いやもうゴール近いはず。デカモグと吸えんのかな。食べれた。デカモグなんか溺れていっとったぞ今。よし、とりあえずゴール。あ、間違えた。おお、かっけえ。正規ルートをやったんかな。これはた、上にもルートあったっぽいけどね。どうすかね。まあまあいいんかな。黄色になりましたしね。意外がこれ、意外がこれ、P 押したら痛めてもうたん俺。いやもう意外がめっちゃ出てきよんねこれ。よし、逃亡。こういうのをね全部スルーしてきたんで奇数がないんすよ。ちょっとやっぱワンアップ欲しい、欲しい時は当たらない。ありがとうございます。おお伸びるね、成長期、土管の成長期やね。うわ立て。おお、いやあいつだるいな。ブリャンブリャン、よっしゃー40、よし。ここは優しかったな。あんまり謎っぽいのがないところは優しいっすよね。よし、チョコレートの城、ここ落とす、落としきる。
待っててね。どっちがいいかな、花の方がいいかな。花笑うとるもんね。花にするか、一回花にして様子見るか。うん、絶対ですよね。危な、すごいなこれ、このシステム。トゲがあんだけあんのにこんスムーズに落ちてくる。あっち、カチカチや。あんなトゲがあんのにか、こうぬるっときたね。うわー、もう赤欲しい。これ羽の方がいいかな。いや、すっ、うそー、うわっ、こねくり回された。今こねくり回されたな。いや、これやばいぞ。あれ、いた、あれ、いたっけ、さっきいたか。いや、いて、出ようてないような管理人さん。うわー、きついなー。ちょっとキノコ一個でも欲しいな、ここ。あれ、上も見てられへんぞー。落ちてた。ちょっとだけ先っちょ出てんのよね、イボイボの。出てへんわ。うーわ、ゆっくり行けと。マジかよ、こういうことか。うわー、ダボルダボル。うわ、きつい、きつい。いやー、しんどい。ちょっと待って、これは一回戻ろうかな。いや、補充したいなこれ。キノコ欲しい。さっきでも5リット両方とも削られたっすもんね。一気に殺されたから食らった無敵時間で、うわ、食らった無敵時間でクリアすんのは許さないよってことですよね。これさ、確か、そうや、なんか一回クリアしたところやったらすぐ戻れたような気もする。とりあえずちょっとワンアップ、よし、ワンアップだけでもいいわ。嬉しいな、キノコストックですけど。いやー、これで、あーすいません、変な声出た。キノコストックが欲しいぜ。縦伸びてきよるよ、これ。伸び盛りやから。打点引く、そしてキノコストックできず。あれ、キノコなかったっすね。キノコ欲しいねんな。ちょっと違うんです、キノコストックするまでちょっと2回ぐらい稼ぎ入れようか。せこいね。なんと言われようが安全に行きたいよ。これはワンアップ、まあこれも大きいです。ここにキノコないかな。あ、あった、キノコあった。よし、でかい。よし、ワンキノコストック、ワンキノコ、ツーキノコストックした。これで挑むぞ。また残り5機とかになったら、うん、ここに戻ってこよう。そして補充して、星もこれで溜まるでしょうから、一石二鳥ですね。ただまあ、フラワーとかそういういいもんはもらえないですね。ワブナー、ワブナー、早急のワブナー、あたつ。まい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 、キノコストック慎重に行く、
身長は大きくなったけども。どういうこと？行こう。よし、キノコストックで頑張ります。やめて、もうこんといて。いや、この鬼コンボマジ怖いなっていうか、あそこきついっすね。もうなんか焦んのよね、気がせくねん。せいたらあかん、せいたらあかんと分かっているんだが、これはせくやろ。いろんなとこ見なあかんっすよこれ。いやーもう怖い。よし、一気に行く作戦。上からボン来へんやろな、もうそれ怖いんやって。うわだる、ちょっと待って、どういくドドーン言ったよ。ちょっと待って、こっちから登る、ドドーン言ってるよ。すっ、あーめっちゃ慎重ですね。すいません、どうす、あー来てるわ。あ、一応キノコストックや。はやっ、高速ピストン、こえー、いや無理やこれ。うわうわ最悪。最悪や。赤びっくりか、赤びっくり欲しいな。最悪すぎるぜ。あ、殺されたんちゃう？死んだんちゃう？あいつも犠牲者の一人やったんや。かわいそうに。一個だけキノコストック来ることは分かったから、ちょっと嬉しいな。そこまで耐えればいいんでしょ？そこまで耐えるぞ。一気に走り抜け戦法を使う。無理かも。危なー、危な、ちょっとそんなビビらなくてもいいよ。怖い怖い、もう鼻触れてるねん。デカバナのこいつの鼻が触ってんすよ。もう実質ね、意味ない。ストック、上にストックがあってもね。いや無理や、これ無理やん。どうなってんねんマジで。よっしゃ、80感じて。うわ嬉しい。よし、何が罠になってっかがわからなすぎてめっちゃ怖い。でっけビリビリ、あかん、積んだんちゃう？やった、あーしかも一撃死。なるほど、中間からですよね。それを言うてんの、先言うて、中間からってちゃんと言って。よし、タイミング見計らいけやわ。じゃあ、あいつのちょうだい、嘘でしょ、嘘でしょ、嘘でしょ、こわ。空き加減で行って、ここで乗る。うわ。くるくる回転でも食らいそうやな、このビリビリは。相当なボルト数やで、これ。危ない！キワイ！危ない！くそ、いいお菓子になるわこれ。ストック、よっしゃー、ご利用した。なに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 、あ、デックがおる、デックがおる、本物当てるんや。これ、いやもう無理、豚鼻が来とんねん、豚鼻が。
もうだ、よし、よーっしゃ、こえー、倒した。いや難しい、めっちゃ難しいっすよ。ちょっとおい、マリオワールドこんなむずいかよ。消した。なんかマリオペイント的なのを彷彿させる。6番目のコクッパを倒したマリオたち、この先の沈没船にはクッパの谷の入り口を開くための鍵があるらしい。急げマリオ、頑張れルイージ。ルイージじゃないねや、ルイージなんや。へえ。っていうかもう6番目多分8でしょ、あのクッパって。もう6まで来てもうてるけど。ラムネ海溝の沈没船、はい。じゃあちょっと今回短いですけど、まあキリがいいので次回ここからとします。まだ一応いけてるから、まあブロックに関してはどうしよう、なんか戻りたい気もするけどな。全然見当つかないんですけどね。こことかも絶対上に行くんでしょう。ちょっと一回だけ、もう一回だけ行ってみる。ここ。これあれやんね。羽取ってクリアしたところなんで。普通のクリアでいいのかな？もしかして。じゃあ。っていうか普通のクリアっていうことじゃあんのか、危うい。ここ大体クリアがむずいんでね、そもそもめっちゃ危うい。なんか羽を強引に取って鍵いったんすよね。ここ僕が2回目行った時はここヨッシーで行ったのよ。そうそう、ヨッシーで青ガメを加えながら、でも結局羽と同じことをしたんですよ。でも鍵とかそういうことではなかったのよ、クリアとしては。丁寧にコイン集めるやつ。こっからですよね。ここに羽があるんですよ、ここに。で羽を持っていって羽で最後クリアしたのよ、ここ覚えてますわ。めっちゃ苦労したんですよ、なんか知らんけど。ここよし。で、これで、こっちではクリアしてないですけどね。下一旦飛んで、飛んで下一旦っす。これでもう出たりするかな、道が。一応だから別のクリアはした。今、ボーナスゲーム。あー、100溜まったやつ。お、お、ありがとうございます。ツーライン。しょぼーい。出ろ。あ、出た。嘘でしょ。工事しただけ。でもあるってことやんな。まだ別のルートが。これ以上あるかい？ありえるかい？これ以上正解があるのかい？危ない！こっち行ってみるか。やったら青はおるんすよ、確かに。羽も取らせてくるでしょ？いや、どっかにあるんやろな、なんか秘密が。解明したいけど、やー、ボカンとかでもないっすもんね。やったら並んどるな、こう。怖い怖い、トラウマが蘇る。いや、ないもんね、別に。ないっすけどね。赤っ
ってことはまだ多分行く場所があるよっていうことを示唆してると思うんですけど、ちなみにこっちです。ね、ここで前回もクリアしたはずです。シーンやね。いやーちょっと僕自分の独力ではもうねセンスもないからもういける気がしない。はい、またちょっとどうしよう、まあ次回はまあこのまま行こうかな。とりあえずちょっと苦しく、そうですね、クッパ、まあとりあえずまあいけるとこまで行ってみるか、まずは。はい、ということで、続きこっから次回行きます。